皆さんこんにちは。レック専任講師の友継です。さて今回はですね、こちら、はい、2020年賃貸不動産経営管理士ウェブで見る講座説明会、賃貸管理士新試験制度の対策法はこれだというタイトルでですね、30分ほどお話をさせていただきたいと思います。さあまずタイトルご覧ください。新試験制度というふうにあります。でこれはどういうことなのかというところから説明をしていきたいと思います。でですね、何かと言いますとですね、昨年までと今年からこの賃貸不動産経営管理士試験ですね、形式が変わるんです。形式って言いますか、まあ、構成が変わるんです。はい、まあ、試験はね、もともと4択のマークシートっていうそこは変わらないんですけれども、実は昨年までですね、この賃貸不動産経営管理士は40問の問題をですね、1時間半で回答する、こういう試験だったんですね。ですけれども、こちらご覧ください。はい、試験構成がですね、50問出題を2時間で回答というふうにですね、まあ変わっていったわけなんですよ。つまり10問増えます。そして時間も増えますということになるわけですね。でそうすると、まあ、やっぱり試験制度が変わるということで、まあ、どう変わるんだろうかっていうところがですね、やっぱり一番気にはなってくると思うんですよ。で気にはなってくると思うんですけども、その話の前にですね、ちょっとですね、この賃貸不動産経営管理士の最近5年間のデータ、こちらの方をですね、見ていただきたいというふうに思います。はい、まあ、画面の方にですね、レジュメの方を映し出しておきますので、まあ、お手元になかったとしても画面見ていただければ、分かりと思いますので、まあ、ぜひ画面の方を見ながら、まあ、レジュメがお手元に手に入るという状況であれば、お手に取りながら、まあ、もしないというのであれば画面見ながら聞いていただければ構いませんが、はい、こちらですね、まあ、どんどん人気が増えてきてるんですね、こちらの試験。はい、申し込み者数が年々増えておりますと、いうことなんですけれども、合格率の方をご覧ください。どんどん合格率が下がっていってるイメージがありますよね。まあ、2017と2018はあんまり変わらないんですけれどもね、まあ、そう考えてみるとですね、はい、どうなっていくのかというと、まあ、ちょっとずつ下がってきてるということで、まあ、さらに合格率が下がるんじゃないかという考え方もありますし、まあ、大体、2年同じぐらいで下がって、2年同じぐらいで下がって、だから同じぐらいじゃないかなっていうふうに、まあ、思ういることもありえますよね。まあ、これはどちらなのかっていうのはなかなか難しいです。なかなか難しいので、これはどちらかっていうのは言えないんですけれども、まあ、そういった場合はですね、あまり楽な方で考えない方が無難ですよね。まあ、だって考えてみれば、下がると思って勉強しておいて、まあ実際下がらなかったら、なんだ脅かしやがってぐらいで終わるわけですよ。ですけれども、まあね、いやもう今年と同じぐらいだろうっていうふうに、去年と同じぐらいだろうっていうふうに思って、実はガッと下がったっていうふうになってきたら、どうしようみたいな感じにやっぱりなっちゃいますので、やっぱりまあこういう場合、わからない場合はですね、まあちょっと、不利な方の想定をしておいた方がまあ無難だとは思います。ですので、まあ下がるというふうに思って対策をしておいた方が、まあ、そういう意味では対策はしやすいというふうに思います。さあそしてですね、これ、まあ、一応ですね、出題範囲ガーッと書いてあるんですけれども、まあ、どういうところから出てきているのかっていうところがですね、2ページ目にあります。はい、こんなところから出てきてますよということで、2ページ目、法令系、登録制度系、賃貸管理業務系、それから、建築設備系というふうにあります。さあ、ここの部分なんですけれども、まあこれ賃貸借契約、まあやっぱりね、この民法の賃貸借契約というものは、まあ、やっぱりまあこの資格のメインどころではあります。でメインどころではあるわけですので、やっぱりまあ出題も多くなってきますよね。ですので、まあこの賃貸借契約に絡む出題がまずは結構多めにあります。でそれからですね、その法令系だけではなくて、いろいろ、まあ、登録制度系というところですね、これからですね、もうこの賃貸住宅の管理業者の登録というものが、できるようになってきて、その制度のお話とか、あとは、まあ、これからね、皆さんがなろうとしているこの賃貸不動産経営管理士についての設問とか、まあ、そういったものを聞いていく登録制度系の問題、これからですね、はい、
身体管理業務系ですね。例えばその管理実務とかですね。あとはまあ、賃貸業への支援業務とか、そういったようなお話もありますし、あとは建築設備系ですね。設備とかですね。そういった内容のものにもわたっていきます。ですので、結構範囲が広いという試験になっていきます。で、前はですね、まあ、法令系のところをしっかり学習しておいて、で、後のところはまあね、よく出てくる論点だけちょっと刺さっておけば、まあ、受かるかなっていうような状況でございました。それはなんでかって言いますと、前のページ戻ります。はい。それはなぜかと言いますと、合格率が高かったからです。はい、合格率が高い、まあね、2人に1人受かるぐらいのものであれば、まあ、やっぱりそのメインどころのところをしっかり押さえておいて、でそれからですね、まあ、その他のところには、ね、よく過去問で出てくる論点を、まあさらっておけば受かるっていう状況だったんですけれども、まあこれ今ですね、昨年の段階で 36.8% です、合格率が。はい、昨年の段階で 36.8%、 そして、まあ、先ほども言いました通り、まあ、一応この合格率がさらに下がること前提っていうふうにするならば、やはりその賃貸借契約のね、その民法の賃貸借と、まあ、借地借家法のところを、さささっとやっておけばさささっと受かるっていう、そういう試験ではなくなってきているという、まあ、ことはまず念頭に置いておいてください。でそれはどういうことかと言いますと、こちら平均得点率ご覧ください。で法令系だと 71.8%、 登録制度系だと 84.4% ということでですね、そうみんなやっぱり9問中7問8問は取ってます。14問中9問10問ぐらいは取ってます。はい、皆さんそれなりにやっぱりちゃんと対策をしてきてる人たちが受ける試験になってきてるという、こういうところはまず念頭に置いといていただきたいんですね。これあのまあ宅建とかでもそうなんですけれどもね、まあ、やっぱり、まあ、前の記憶のまま言われると結構ねっていう話なんですよ。例えば宅建試験もですね、まあ、例えばその、ね、20年30年前の宅建試験であれば、まあそれはねちゃっと勉強してちゃっと受かるよっていうふうに、アドバイスされる方もいらっしゃると思いますけども、今の宅建試験ってそんなに簡単なものではやっぱりないわけで、で同じようにこの賃貸不動産経営管理士もやっぱり数年前はね、そういう意味ではまあちゃっと勉強してちゃっと受かるよっていうふうに言う言い方をすることもできたんですけれども、まあ今それだと結構厳しいと思います。例えばですね、まあ、やっぱりその宅建から流れで受ける方が多いっていうところを考えてみると、やっぱり宅建と共通している範囲でどれだけ取っていくのかっていうところにやっぱり主眼になっていて、例えばもう宅建のところではあまりですね、問われないですね、この建築設備系とかですよね、例えば電気設備とか、ね、まあそういった設備のものに関しては、まあここはもうね、出たらもうねサイコロかなんか振るかぐらいの気持ちで、受けていって、まあやっぱり取れるべきところでちゃんと取っとけばいいんじゃないのっていうふうに、まあ前は言えたと思いますけれども、こちらご覧ください。今その建築設備系であっても6問出てくる中で平均して 4.4 点、そう73% の得点を叩き出してるんです。ってことはこれ、そう、わかります、ちゃんと対策を取っておかないとこの数字は出ないってことなんですよ。ということで今の勉強のポイントは何かと言いますと、本当にまんべんなくやっておく必要があるということ。そしてこの登録制度系って一番まあ範囲的にはそんなに広くないんですよ。範囲が多分一番狭いの登録制度系だと思います。なので、まあ狭い範囲のところをやっておいて、そしてまあそれなりの台数も出ていってってところなので、まあやっぱりここが一番得点率上がってくるかなっていうのはそういうところにもよりますね。でしかも過去問と同じ論点が結構品質してくるというふうになってくると、やっぱりこの登録制度系も落とせない。で法令系もね、まあやっぱりね、賃貸不動産経営管理士というこのね、名称から分かる通り、やっぱり賃貸借契約のところもなるべく落とさないでいただきたいですし、この登録制度系のところもやってほしい。でこの管理業務系っていうのが結構これが時間かかってくると思います。でこれ時間かかってくると思うので、やっぱりここら辺でねちょっとみんな、失速してるところはあるかなってところなんですけれども、それでもやっぱり 69%、 まあ約7割は取ってきてるわけです。
結構範囲広いと思います。これ勉強してみれば分かる通り、まあここは結構範囲広めなので、やっぱりある程度時間をかけてやっておく必要もあるんじゃないかなというふうには思います。でこの建築設備系はまあ言うて広いんですよ、言うて広いんですけれども、やっぱりまあそこで出やすいもの出にくいもの、まあやっぱりそこはあります。ですのでちゃんとそこの設備の勉強をきちんとやる、でも手を広げすぎないっていうですね、そういう勉強は大事になってくるというふうに押さえておいてください。さあということでですね、まあ3ページのところにですね、昨年度の傾向総括ということで書いてあります。まあ法令系がまず軟化傾向にありましたと。で個数問題や組み合わせ問題が増えていますと、いうことになっていき、でなおかつですね、まあ民法これ改正がありますよね。はい、改正がありますので、まあ、そこがどう絡んでくるのかっていうところ、まあ、これは後でもまた触れますけれどもね。で、登録制度系、これが過去問に当たっていけば十分対応できる基本レベルの問題、やっぱりまあここをまずちゃんと取れるかどうかは一つポイントになってくると思います。そして、はい、こちら管理、賃貸管理業務系ですね、こちらなんですけれども、はい、そうここ範囲が広いっていうふうにちょっと先ほど話しました通り、やっぱり新しいテーマから出てくるっていうのがですね、この管理業務系多いんですよ。賃貸管理業務系があれこれ論点として新しいねっていうの結構多いので、まあやっぱりだからこそ過去問で出てきたものは落とせないってところはやっぱりありますので、まあしっかりとねここの管理業務系のところ時間かけて勉強できるようにしておいていただきたいということで、それから、設備こちらですね、まあ、過去問に当たっているっていうところが十分、まあ、やっぱりね、必要になってきますので、しっかりとですね基本事項を習得に努めて、あまり深入りはしすぎないっていうところになります。ですので、まあ、結構全分野に関しての高得点が要求されてしまうってところはあると思います。ですので、まあ、この分野を集中して勉強しようっていうそういう発想はなるべく捨てた方がいいです。まあ、全範囲のところをですねしっかり基本のところ、特に過去問で出てきてる論点のところをしっかり押さえていくっていうのは重要になってくると思います。でですね、こちらです。はい、4ページ目のところになりますけれども、まあここから先はですね今年度、2020年対策で見ていきたいわけですけども、はい、ここなんですけれどもですね、新試験制度の対策法はこれだというふうにあります。まずここ先ほど言いましたね、はい、4ページ目のところにあります通り、難易度を横ばいか昨年よりやや上がることが予想されますと。これに伴って合格率も 30% 前後まで下がることが予想されますというふうにあります。まあ、こういう予想をしておいた方が無難ということですよね。まあ、実際どうなるかっていうのはそれはもう実際何のそこら辺はね、まあ、情報もないわけですからわからないですけれども、まあこれはもう予想でいくわけですよ。で出題数とかも増えていく、先ほど言いましたね10問増える、じゃあどこが10問増えるの、そう10問分どの分野から増えるのって言った時に、一応一番安全な予想の立て方としてはやっぱこれなんですよ。そう、全てのところから1問ずつ増えていくって考えておくのが一番対策取りやすくて安全なやり方です。だってここがいっぱい出てくるでしょうっていうふうに思って、ね予想を立てて、もしそこで出なかったとしたらやっぱりダメージでかいっていうことになりますよね。だもんですから、やっぱり全分野から1台ずつ増えていくっていうふうに考えておくのがベストだと思います。でそれからですね、5問免除というものを持って、いる方もいらっしゃると思います。この5問免除に関して一言だけ、お話をしておきたいと思います。それは何かと言いますとですね、こちらです。5問免除講習の修了者に免除される問題の出題範囲も毎年異なってるんです。つまり、この中でどの分野が免除されるんですかっていうその発想になってくると思うんですけども、例えばね、宅建だったら、ここの範囲とかですね、例えば管理業務主任者マンション管理士だったらここの範囲っていうふうに、まあ、やっぱり他の試験で結構こう免除科目がある場合ってここの範囲が免除されますよっていうのは明示されてるんですよね、ある程度、じゃあここは勉強しなくていいんだねっていうふうに。ただこの資格に関してはですね、どこの、ね、分野が、免除になるのかっていうのが年によって違うんですよ。
で、実は、例えば問いの37番で出たものと同じ範囲が問いの1番で出てるので、結局問いの1番にも出るので、勉強せざるを得ないとかですね、そういった状況になっています。ですので、5問免除持ってる方も全範囲の勉強が必要になるというところはまず押さえておいていただきたいというところにはなってくると思います。はい、よろしいでしょうかね。ではですね、ちょっと残りの時間をかけてですね、まあこういう話だけでもなんですので、各論、進出、論点、はい、チェックということで、昨年度はこれまで出題されていなかったテーマとして、まあいくつか出ました。では、本年度、どのような問題が新たに出てくるんでしょうかということで、はい、まあ出てきそうなものですね。はい、まあ出てくるかどうかわかりませんけども、出てきそうなものをですね、まあちょっといくつかお話できればなというふうに思います。さあ、それではですね、レジュメ5ページのところを見ていきたいと思います。はい、まずですね、こちら、寝保証というものになります。で、これは何ですかっていう話なんですけれども、はい、将来発生する一定の範囲に属する不特定の債務を主たる債務とする保証。寝保証のうち法人ではなく個人が保証人になる場合を個人寝保証と言いますというふうにあります。これ何ですかっていうと、まあ、例えば保証人になったとするじゃないですか。例えば、そうですね。じゃあですね、例えばですね、住宅ローンを組むって言った時に、ね、それの保証人になりましたみたいな感じになった時には、じゃあ例えば3000万円で、ね、住宅ローン、組みましたと。そうしたらば、この人が大範囲は、まあ、3000万円に利息みたいな感じになっていきますよね。はい。でも、例えば、その賃貸借契約の保証人になりましたと、いうふうになったらば、賃貸借契約の保証人になりましたって言ったら、ここがいくらかわからないプラス利息になるんですよね。そう、ここがいくらかわからないんですよ。なんでですかって言ったら、だって例えばですね、この人がね、家賃入れればいいんじゃないですかって思うかもしれないんですけども、この人が、何ヶ月家賃滞納するかっていうところも、まあわからないですし、で、しかもですね、例えばね、借主の落ち度でですね、まあそのね、建物を壊してしまって、で、その損害額の請求が来ました、みたいな感じでいきなりポッと増えることも、まああり得るっちゃあり得るわけですよね。つまり、ここの部分がいくらかわからないので怖いでしょうっていう話になってくるわけですよ。はい。なのでこういったような、ね、ここの部分がわからないっていうそういう保証、はい、将来発生する一定の範囲に属する不特定の債務、そう、まだ特定されてないから怖いと、いうようなものを主たる債務とする保証のことを寝保証と言います。で、この寝保証、これを締結して保証人となる時点で主たる債務の金額がわからないということになりますよね。ってことは、いくら責任を負えばいいのかがわからないってことになってしまうわけですよね。それは怖いわけじゃないですか。それは怖いですよね。ですので上限を定めなければ まずいでしょうって話になったんです。そこで個人寝保証契約では、まずここ個人寝保証契約です。はい、個人寝保証契約ということは、まあ、法人の場合は当てはまらないということですね。まあ、例えば法人だったら、まあ、代表的なものは保証会社ですよ、そういったものは当てはまりません。あくまで個人です。個人の寝保証に関しては、個人の寝保証に関しては、はい、いくらまで責任を負うんですかっていうこの極度額を定めるように義務付けて、これを書面にして契約しなければ、この契約無効となりました。はい、この極度額の中で、ね、極度額、こういくらまでですよ、責任を負う範囲はいくらまでですよ、それはもちろん元本と、まあ、利息とか、あとは、まあ、損害賠償とか、全部ひっくるめてですよ、全部ひっくるめて、いくらまで。ね、元本、利息、損害賠償全部ひっくるめていくらまでっていう、その極度額を定めましょうと、いくらまで責任を取るっていうふうに、定めましょう。そしてそれを書面で、ね、明らかにして契約しましょう。でそうじゃないとこの個人寝保証契約は無効になりますというふうになりました。さあ
そしてですね、この個人値保証契約について、次の事由があったとき、その後に発生する債務は保証の対象外となりますと、これを元本の確定というふうに言いますというふうにありますね。まず債権者が保証人の財産について強制執行または担保権の実行を申し立てて、それらの手続き開始決定があったときですね。でここ気をつけてほしいのは保証人の財産、はい、それから次です。保証人が破産手続き開始の決定を受けたときですね。はい、保証人が。そう、この2つで、ちょっと見てほしいのは何かと言いますと、ここに、はい、主たる債務者って書いてないんですよ。そう、主たる債務者、まあ、つまり、ね、賃貸借契約を結んだとなると賃借人ですか、賃借人の財産について強制執行、担保権の実行を申し立てました。うん、元本確定しません。はい、賃借人が破産手続き開始の決定を受けたとき、うん、元本確定しません。はい、まあ、これなんでですかって言ったら、まあ、それはあの契約が続く可能性があるので、そこで元本確定っていう風になってしまうと、その後ですね、まあ何の保証もない状況になってしまうっていう、それが都合が悪いからってことらしいんですけれども、まあとにかくとして、はい、とりあえずここは保証人だけであって、主たる債務者は入ってない。でこっち、ここは主たる債務者または保証人が死亡したとき、こっちは主たる債務者入ってますということになっていきますね。よろしいでしょうか。まあ、こういったようなですね、ものが新しくできましたと。まあ、新しくできましたっていうか、値保証自体は前からあったんですけどね。ただ、まあ、これは貸金債務が含まれる場合のみだったんですけども、それをですね、まあ、こういった、賃貸借契約から生ずる債務の保証にも、まあ、適用させましょうみたいな感じでですね、まあ、変わっていきましたということで、まあ、ここら辺は、その賃貸借契約の保証人ということで、やっぱりまあ、この資格試験からすると出やすい分野になるんじゃないのかなっていうところで、まあ、ここ、まずですね、値保証という論点がありますよということになります。はい、じゃあこんな感じの予想問題いきますよ。はい、個人が保証人になる値保証契約は、保証人が支払いの責任を負う金額の上限極度額を定めなければ無効でありと。はい、その極度額は書面等により当事者間の合意で定める必要があると。これ丸でいいですね。はい、極度額を定めなければ無効です。そうですよね。でそして、はい、その極度額はちゃんと書面等でお願いしますねっていうことになりますから、これは丸というふうに、まあ、見ていけるでしょうっていう、そういうお話でございました。まあこの値保証というものね、いくらになるかわからないから、はい、ここの部分がいくらになるかわからないと、だったらば、これ、ね、プラス損害賠償と、じゃあこういう契約を取るんだったらば、はい、ここの枠全部合わせていくらまでって決めとこうよと、ね、ここの枠全部合わせていくらまでって決めておきましょうよ。これが値保証の考え方というふうに押さえておいてください。でこの、緑の枠が極度額というものですね。まあだからそういう意味では、ね、極度額を設定していきます。でそして、ね、まあ、元本も利息も全てその極度額の中の範囲内でやっていきます。でそして、ね、まあ、増えたり、ね、減るかどうかは分かりませんけども、増えたり減ったりっていった時に、ある時にまあ確定しますと。これを元本の確定と言いますと。だから、まあ、性質としては、まあ、もしかしたら、皆さんの中で、まあ、値定等権を勉強した人は、まあ、イメージとしては一緒のところが多いのかな、まあ、完全に一緒ではないですけどね、一緒なのかなっていうふうに、捉えておくと、まあ、多分この値保証も理解はしやすくはなっていくと思います。はい、まあ、こんな感じのものがありますと。であとはですね、こちら、はい、遺留分侵害額請求というものですね。まあ、この遺留分というものなんですけれども、この遺留分というものってそもそも何のために設定してるんですかって話なんですけども、まあ基本的には、相続人の生活の保障がやっぱり一番の理由なんですよ。で、この相続人生活の保障のためにですね、はい、遺留分侵害額請求というものが認められてますと。まあ、これ前までは遺留分減債請求というふうに言われてるんですけども、はい、これがまあ名前変わったんですね。遺留分侵害額請求というふうに変わっていきました。なので、まあ、民法改正にも絡んでくる部分ですよねってことになります。
で、まあ、遺留分減債請求が遺留分、ね、侵害額の請求に変わりました、まあ、具体的にどういうところで変わってったんですかっていう話なんですけども、これ6ページのところですけども、金銭の支払い、これを請求できるようになりましたと。遺留分侵害額に相当する金銭の支払いを請求することができるということになった。つまり、例えば、ね、A さんに土地を譲りますっていう、遺言がありましたと言った時に、まあ、今までだったらその土地を、まあ、取り戻すことってのもできたんですけれども、それができなくなりまして、目的物を取り戻すことができるわけじゃないんです、それの分のお金、金銭を取り戻すことができるってことになるんですね。で、まあ、これは何でかって言いますと、もしもですよ、これ土地を取り戻せるっていう風になると、まあ、大抵がですね、共有の状態になってしまうんですよ。で、共有の状態になってしまうと何が起こるのかというと、ね、例えばですよ、こうね、A さんが配偶者 B がいましたと、ね、奥さん B がいたんだけども、 A さんがですね、愛人 C にですね、全財産を譲るみたいな感じになってくると、ね、私の土地譲るみたいな感じになるじゃないですか。で、そうすると C に土地を渡しますよね。で、それに対して B がですね、はい、ね、遺留分だっつって、請求したとするじゃないですか。もしもこれでね、この土地が取り返せるっていう風になったらどうなるんですかって言ったらば、そう、遺留分ってまあね、こういう計算式にあります通り、まあ2分の1とかそうやって計算した計算式になるわけですよ。ということは、この B はもう C から土地を全部取り戻せるわけではないわけですよね。とするならばどうなるのかっていうと、ここがですね、妻と愛人の共有状態という状況になるわけですよね。新しい紛争が発生しますと、いうことになるわけですよ。ね、それはそれでどうかなっていう話になってくるわけですよね。ですので、まあ、前はできたんですけれども、ちょっとこれは、目的物を取り戻すっていうのはちょっとね、いろいろ問題が出てくると、ね、まあやっぱりね、うん、金銭でいきましょう。まあ、それは何でですかって言ったら、先ほども言いました通り、この遺留分というのは相続人の生活保障、これがやっぱり趣旨なんですよ。で、生活保障が趣旨なので、まあやっぱり金銭ね、まあ、物が返ってくるよりもお金が返ってくるっていう方が、まあ生活保障というその遺留分の趣旨から見てもいいでしょうということで、それからですね、まあ共有になってね、変な土地の争いとかも起こらなくて済むでしょうっていうこと。で、あとはですね、まあやっぱり、まあ、A からすればこの土地は C に譲りたいっていう気持ちはやっぱあるわけじゃないですか。ですので、まあ、お金を取り戻せるっていうふうにすら、 A は C にこう土地を譲るっていった遺言をしたわけですよね。この遺言書の意思は尊重されますよね。そう、遺言書、個人の意思を尊重できるっていうところもやっぱりあるんですよ。ですので、じゃあまあ全て考えてお金にしといた方がいいんじゃないですかっていうことで、これ、気をつけていただきたいのは、こう金銭の支払いの請求ができるということになっていきます。ですから、この遺留分の目的物を取り戻すことができるって言ったら、それは違うということは押さえておいてください。で、あとはですね、この遺留分に関してはですね、この請求の意思表示によりっていうふうにありますよね。まあ何かというと、訴えによる必要がないってことです。ね、訴えによる必要がないので、まあ請求しますっていう、それを言うだけで、伝えるだけで OK というですね、まあ、こういうところも合わせて押さえておくといいと思います。はい、では、予想問題見ていきましょう。遺留分を侵害された被相続人の子供は、遺留分相当額に関する金銭、はい、これの支払いを請求することができる。はい、丸ですね。そう、金銭の支払いということになりますということですね。はい。で、まあ、あといろいろ書いてあります。7ページのところにはですね、まあ、結核事由がですね、ちょっと、まあ、変わっていきましたと。特に1番と6番に気をつけておいてくださいというふうにあります通り、まあ、1と6ですね、ここら辺が、変更点としてありますので、まあ、こういったところが出てくるんじゃないかなっていう予想ですね。まあ、あくまで予想です。
で、あとはですね、8ページ目のところですね、まあ、容積率に関してもですね、まあ、改正点とかもありましたので、まあ、こういったところが出てくるんじゃないかという予想ですね。まあ、そういったようなですね、ものがありますよということで、まあ、こういった、まあ、もちろんね、その何が出てくるかは分かりませんけれども、まず、その、しっかりと、まあ、ね、過去問で出てくる論点はちゃんと押さえておきたいということがまず一つ目で、それからですね、過去問に出てくる論点だけじゃないってことなんですよ。で、そこがやっぱり改正点に絡むところっていうのは、まあやっぱり、出てきやすいって言えば出てきやすい。で、ちょっとこれ1ページ目に戻りますけれども、まあやっぱりね、出題範囲としてこちらにはあります通り、まあ、問題文中法令に関する部分は令和2年4月1日現在施行されている規定に基づいて出題すると、まあ、ただし同日以降に施行される法令に関する問題をその旨を明示した上出題する場合もあるというふうに、ね、なんかちょっと怖い文面も書いてありますけれども、まあ、基本的にはですね、令和2年4月1日現在施行されている規定ということは改正民法で出てくるっていうことになります。ですので、まあ、今ねちょっと、2つの論点ぐらいは扱っていきましたけれども、まあ、これだけじゃなくて、改正の論点というものもしっかり押さえて、そこは過去問にないわけですから、過去問にない部分をまずはちゃんとそういうところはしっかり押さえて、であとはちゃんと過去問で何度も問われているところっていうものをしっかり見極めて、勉強しておけば必ず合格できる試験になってますので、ぜひですね、今年の試験、頑張って合格できるようにやってくださいということになります。ではですね、30分ほどではございましたけれども、私からのお話は、以上で終了させていただきたいと思います。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。